よしこさんから来ました。前からうすうすは気づいてたんだけど、ママの愛情ランキング子供たちに乗っ取られた。あら、そうね。そんなことないよ。現在のランキングはね、うん、1位子供、うん、まあ、これはいいよね。まだまだっていうか、もうこれは当然そうあってほしいとも思うし。2位お酒、3位100均雑貨してよしこはおそらく38位くらいだね。あ、5位でもなく、5位じゃないね、4位でもない。うん、俺は雑貨以下かよ。ほんとこの前は筋肉お化けって言われたからね。誰がお化けやねん。ちょっとミュージシャンとのママさんたちにお伺いしたいです。皆さんの愛情ランキングでパパは何位ぐらいですか。まあ、子供は1位だけど、同列1位ぐらいでいてほしいな。でもパパも、そうね、マリナかお母さんもずっとお父さんが1位だったから、あ、その次がマリたちだから、それは忘れないでねってずっと。ああ、なるほどね。そう、それいいよね。なかなかないパターンだね。でもそれは嬉しかった、子供なりに。そういうものなんだって思ってた。お家はね、たまにしかないよ。そういうことなんだよね。ゼロではないですけど、たまにしか、だいたい子供が1位で。そうなんだよね。そう、子供がこれやるんだから、こうあんたもちゃんとこれしてちょうだいっていうのが常だからね。お父さんがこうするんだから、子供たちあんたちゃんとこんなしなさいってあんまないでしょ今。なんかもうずっとあんたたちは自分たちの道を歩いていくけど、パパとママは生涯2人だから連れ去っていくのは、ね、だからママにとってパパがやっぱり一番よって、うんうん、それはちゃんと分かっててね。あんたたちはもちろん宝だけどっていうのを、これめっちゃいいよ。がだこういうもんなんだと思ってたわけ、夫婦とは。絶対その方が夫婦関係長持ちすると思った今聞いてて。で子供も嬉しいし、うん、当たり前よね、うん、だって付き合いはさ、父さんと母さんの方が長いわけじゃない。そうで、生涯ずっと2人一緒でしょ。そうだって後から来たんでしょあんたたち。何年ってこの家に来て何年って8年。25年ですけどこっちはみたいな。そういうことだ、そういうことで付き合い全然違うからね。一緒にしないでよ、人対人と思って考えて。あなた2人の愛の結晶だからね、うん、後から来たくせにこっちの方が大事って。これはもちろんね、よしこさんがちょっと腹立たしいってのも分かりますわ。そこから100均ざっくりしたしたでしょ。今38位よ。でこれが一番もうどん底かと思ったらそうでもないからね。ランキングは150まであるから大丈夫。だからまあ一応50番内ではある。上位ではいい。席だったらまあまあいいよ。上位3割ではいい。でもさ、本当だわ。でも日本も昔はお父さんが一番偉くって、でお母さんお父さんを立てて、でこの子たちもそれに従うっていうのは伝統的な、なんかそういう雰囲気あったじゃない、家庭の。それはもうまるっきり今違うの ね。 そうだね。子供が一番大事で、その次にお父さんでっていう。これお母さんがじゃあ家のランキングは全部決めるというのが今の前提になってるんですね。なってるなってね。前お父さんが決めてたかもしれないけど、うん、すごいね、うん、なんでこんなに変わっちゃったんだろうね。しかも結構短い期間だよね。そうだよね、うん、なんでこんなに変わっちゃったんだ。これ面白いかもね、研究したら、うん、ここ10年とかそれぐらいじゃない。子供がそうで一番偉くなったの。そうかもね、やっぱ少子化はあるよ。で物事、物って人間ですけど、私たちは少ないと大事にするじゃん、少ないものって。でたくさんあると思ったら大事にしないじゃない。で希少価値って言葉があるぐらいだから、子供今少ないからやっぱ大事なのよ。でも高齢者多いからあんまり大事にされないっていう雰囲気もある。ひどい世の中だね。でもその高齢者があって今のマリたちがいるからね。そうですよ、よしこさん、ちょっと気が晴れたかな。味方だよ、僕たちは。そう、味方だ。